皆さんこんにちは。レジン大好き高闇です。今日はダイソーで新しいシリコンモールドが新発売したと耳にしたので早速購入してきました。サークル型のシリコンモールドはセリアでも販売されていましたが、なんとこちらのシリコンモールドは6パターンも作ることができます。既存のシリコンモールドとの違いや、このシリコンモールドがどのような作品を作るのに向いているかも共有していきます。それでは便利な機能が集約、ダイソー新商品サークル型のシリコンモールド始まります。こちらが今回ダイソーで新発売されたシリコンソフトモールドサークルになります。こちらの上の3つはなんと穴付きのシリコンモールドになっています。こちらはセリアさんのシリコンモールドになります。2つを並べると形がとてもよく似ていることがわかります。一番の大きな違いは先ほどもご紹介した通り、ダイソーのシリコンモールドではあらかじめ穴の開いた作品を作ることができます。また大きさにもかなり違いがあります。セリアのシリコンモールドに比べてダイソーのシリコンモールドは一回り大きい作品を作ることができます。それでは新商品を使っていきます。せっかくなのでこちらの一番大きい穴開きのシリコンモールドで作品を作っていきます。透明のレジン液をモールドの半分入れます。こちらのシリコンモールド、厚みが薄いので2層で仕上げていくのが良さそうです。レジンライトで固めていきます。固めることができましたら、シリコンモールドをひっくり返して裏側からもレジンライトの光を照射します。両面よくレジンライトの光を当てることができたら2層目を作っていきます。ダイソーのグリッターを封入します。こちらのグリッターは6種類入って110円でダイソーで販売しています。グリッターをレジン液になじませます。レジンライトで固めます。固めることができたら高加熱が冷めるのを待ちます。高加熱が冷めたのを確認してからモールドから取り外します。レジンを土台に固定します。ダイソーのジェルネイルブラックで表面に線を描きます。固めます。何度かジェルネイルを重ねて透け感をなくします。お好みの透け感にすることができたらダイソーのオーロラパウダーを塗っていきます。オーロラパウダーをジェルネイルの上にこすりつけます。ムラを残して塗りつけることができたら、この上にブラックのジェルネイルを重ねます。固めてきます。固めることができたら
透明のレジン液をのせて、全面にレジン液を伸ばし広げます。この時2つ気をつける点があります。1つ目はミラーパウダーをこすらないように気をつけてください。ミラーパウダーが剥がれてしまいます。2つ目は穴にレジン液が流れないように気をつけてください。レジン液が穴に入ってしまうと、せっかく開いている穴が塞がってしまうので注意してください。以上、2点に気をつけながらそっと優しくレジン液を伸ばし広げることができたら、こちらのダイソーの資材で作った手作りフィルムを封入します。こちらの手作りフィルムの作り方は後日、こちらの手作りフィルムについては別の動画で解説しようと思うので、よければチャンネル登録をして動画が上がるのをお待ちいただけると嬉しいです。ダイソーの資材3つで簡単に作ることができます。レジンライトで固めていきます。固めることができたら完成になります。最初に仕込んだグリッターが角度を変えると綺麗にきらめきます。角度によって表情が変わる作品が出来上がりました。今回ご紹介したシリコンソフトモールド、どのような方におすすめかというと、いろんな作品を作りたい方にとてもおすすめなシリコンモールドです。では逆にどのような方にはあまりおすすめできないかというと、ピアスやイヤリングなど同じ作品を一気に作りたい場合には今回のシリコンモールドは向いていません。ではどのようなモールドがおすすめなのかというと、こちらはセリアで購入したシリコンモールドチャーム型シェイプになります。こちら見ていただいてわかるように同じ作品を一緒に作ることができます。ピアスなど対になる作品を作りたい場合はこちらのシリコンモールドをおすすめします。今回ダイソーではこちらのサークル型のシリコンモールドだけではなくて、違う形のシリコンモールドやラメなどが同時発売されました。ダイソーさんはちょこちょこレジンの新商品出してくださっているので、気になる方はぜひこまめにダイソーに通ってみてください。